はい、じゃあ、今日は久しぶりのコラボ動画ということで、じゃあまず自己紹介をしていただきたいなと思うんですけど。はい、はい。はい、大久保優子と言います。臨床心理士公認心理士としてカウンセラーを20年やってきてます。ああ、すごいですね。はい、実はカウンセリングってうちでははい、まだやったことがないけど、はい、やっぱりでもすごい求めてる人はすごくいるなっていうのは思うんです。で、やっぱりじゃあ精神科行ってくださいとか、あとまあ心療内科さん行ってくださいとかね、そういう話ってどうしても出てくるけど、そこが必ずしもその後遺症のことを理解してくださってるかどうかっていうのは分かんない。しかも、いわゆる薬を使うっていう話に基本はやっぱどうしてもなるけど、薬が合わない人が多かったりするのもその後遺症の特徴の一つではあるので、もしあればね、あったらすごく良かったりするんですけど、全員が合うわけじゃないのと、どうしてもちょっと過敏になっちゃってる人多くて、薬に対して過剰に反応しちゃうので、薬がなかなか使えないタイプの人もたくさんいらっしゃるんですよね。それで僕は結構精神科の薬はそれほど使わずに、できるだけ自然な方向っていうかですね、体に対して刺激が少ない方法で治療するっていうのを心がけてる。あとはできるだけ自分で治せるようにってことを意識してやってるんですけど、そういうなかなかそういうだから精神的なあるいは心理的なアプローチがすごく必要だなとは思うけど、具体的にどうしたらいいの話があんまりできずに来たと。でそれで漫画リハとかそういう話を、してるっていうところがあるんですが、とはいえやっぱり素人がね、ちょっとのアドバイスをもとに漫画だけを手にして頑張るっていうのも、一定のところまでは行きやすいけど、そこから先行きづらいっていうのがあるかもしれないなと思うんですよね。そうだと思います。でそういう意味でそういう、専門的な知見を持っている方がやっぱり関わってほしいっていうのは常々思ってたと。でそういう意味ではご自身もあれですよね。そうなんです。コロナ後遺症に2年前になりまして、やっと今 PS1 ぐらいなんですけどね、だいぶ回復してきました。一番重い時でどんぐらいまで？重い時でね、6ぐらい来ましたね。来ましたね。であれですよね、一回ちょっとお仕事も、仕事も強制的にクビになりまして、あるあるですけどね、後遺症では半年以上働けなかったら普通の会社だとやっぱりそうなんです、どうしてもっていうことはあると思うんで。そうなんです。やっぱりね、あの時の寝てた時の景色とかいまだに光景が広がりますね、やっぱり。ずっと同じ天井を見てるみたいな。そんな感じで、あの時の晴れた日のカーテンの揺らぎ具合とかね、いまだに出てきます。それも一種ちょっとトラウマといえばトラウマ。そうだと思います。そうですか。ということでそういうのが分かってる方が本当はね、一番関わっていただきたいっていうことはある。少なくとも自分が経験してなくても、僕自身も経験してないですから、経験してなくてもそれ理解してると、そういうことが起きるんだよっていうことを理解してる人がやっぱりそういうね心理的な介入をした方がいいでしょうっていう。それはそうだと思います。もう後遺症のこともね、やっぱり経験してみないと体力の落ち具合とか辛さ、いろんな意味でわからない部分も多いと思います。ということでやっぱりそういう理解してる方に本当はつなぎたいけど、どこにいるかわからないっていうのがどうしてもあって、であんまり遠いところには通えないとかもあるから、とはいえ行けるところの先生が本当に理解してるかどうかわかんない。やっぱ精神科の先生によっては後遺症なんてない、全部抑うつだみたいな、あるいはパニック障害だとか、そういう説明をしてしまう先生がいて、逆にそこでトラウマができちゃうみたいなパターンもあるので、そこはちょっと非常に懸念しているところではあるんですよね。で今トラウマっていろいろ言いましたけど、一般的にはね、その医学的な意味でトラウマっていうと犯罪被害に遭っちゃったとか、大きな怪我とか、そういうイメージがありますけど、それ以外もトラウマとして捉えた方がいいんじゃないかっていう話ですね。そうなんです。私がやってるようなトラウマのセラピーでは、その出来事によるっていうことよりも体の反応としてトラウマを捉えています。すると意外と身近なことでトラウマ反応って起こってるんですよね。例えば、こんなのでもトラウマになっちゃうんだみたいなので言うと。そうですね。例えば
私後遺症になる前に目黒の駅で階段で滑って転んで骨折したんですけれども、そのね本当滑って転んで骨折したっていうのもね結構なトラウマになってますね。ああ、そうはい、ですよね。結構でもその仕事に影響しちゃったりとかっていうレベル。ありますあります。なんか本当にあの時滑ってそのまま起き上がれなくて救急車に運ばれたんですよね。でまあその後、もう当然実際には松葉杖とかでね立ち上がって家に帰ったりもしてるんですけれども、なんかね気持ちの上で立ち上がれなくなったっていうんですかね、滑り続けてたんですよ。どういうことかというと、まああれですよね、包帯ぐるぐる巻きでカウンセリングのお仕事とかもしてたんですけど、話を聞いていてもなんかこうね途中で止めたりとかうまくこう入っていけないっていうのが出てきたんですよね。要はこう気持ちの上で立ち上がれなかったっていうことが、その骨折一つで起こったんですよね。でその後自分自身もセラピーを受けて、そういえば私あの後立ち上がってなかったんだって言って本当にねその場で意識してぐっと立ち上がったんですよね。でその時にもうなんかもう涙がボロボロ出てきて、あ私これがやりたかったんだって言って、でそうなんですよ。立てないっていう思いがずっと続いちゃってた。そうなんです。知らず知らずに目黒駅で立てなかったっていうのがトラウマで、そうなんですそうなんです。なかなかその立つっていうことがちゃんとできてなかったっていうことですね、物理的に。そう、気持ちの上では物理的にそこで立ち上がるっていうことができてなかった。なるほど。なんとなく動いてはいたけどっていうことなんですね。でそれをやっぱりそういう誰かにこう入ってもらって、意識してこう立ち上がるとかそういう作業をしないとそのトラウマ1個が解きほぐせなかったっていう。まあそうですね。もう絶対誰かにじゃないんだけれども、やっぱりそれがきっかけだったり、人に入ってもらうことでこう働き出す神経もあるので、なるほど。それでこう安心っていうのを感じながらなんか一個クリアしたっていう感じですね。結局そのトラウマのケアって言ってもまあね、やっぱり生きていく上でいろんなトラウマがきっとあるんだと思うんですけど、後遺症の患者さんだったらこう大事な例えば、お子さんの何か行事とかに絶対行きたいと思ってたのに、なんかその直前の準備でクラッシュしちゃって行けなかったとか、そういうのもトラウマになっちゃったり。なりますよね。そうですよね。だから多分後遺症の患者さんだけじゃないと思うけど、後遺症患者さん特にその意図せず感染してしまったことによって、あるいはワクチン打ったことによって、急激にできることが減っちゃって、その時点でもうトラウマだし、こまごまこれがやりたかったあれがやりたかったもうトラウマだし、いろんなことを言われちゃうのもトラウマになってるしで、無数にトラウマが多分できちゃってる。それを一個一個こう外していくっていう感じですかね。そうですね。本当に小さな一つ一つを、もう1エピソードでもいろんな角度からね何回もセッションしていくと本当に一つ一つ本当に皮をむけるように、変わってきたりはします。そうしないと、例えば、僕よく言うんですけど、やっぱそのコロナ後遺症で、大したことしてないのに急にドンと重くなる時ってどうしてもあるんですけど、あれって自律神経だと思ってて、で細かく言うと、好きなことで疲れなくてホッとすることをちょこちょこ、一日の中で何回もやるようにしておいてもらうと、ちっちゃいことでドンと重くなるはなくなってくるんですよね。だからそういうのって多分トラウマが多い人はちゃんとトラウマを一個一個外しとかないと、急にちょっとフラッシュバックみたいに来てドンと重くなっちゃうことも多分あると思うので、やっぱりそういうのをもう良くしていくっていう意味で、良くなってきたと思ったら重くなってみたいな繰り返してなかなか良くならないぞみたいな人はそこをちゃんとやってあげないと壁突き破れない時もあり得るんじゃないかっていうことですよね。そうですね。トラウマの耐性の窓っていう理論がありまして、その神経が上がったり下がったりするわけなんですけれども、でその人によって安全なラインってあるんですよね。この安全なラインで上がり下がりしてる分にはいいんですけど、これラインを越えて上がりすぎると下がりすぎちゃうんですよね。だからよくね喧嘩とかして一瞬大声を出しただけで次の日に込んじゃったまさに上がりすぎて下がりすぎちゃう。ペーシングも私このイメージでやってたんですけど、とにかくこのラインに全てね作るみたいな。ペーシングだったらやっぱりねこの体勢の本当に中でいかに過ごすか、
と思うんですけどね。だからトラウマが強い人ってこう上がりすぎちゃったり下がりすぎちゃったりを繰り返しているので、なるほど。そういう意味ではそのマンガリ波とかうん呼吸リ波なんかもなるべくここにこう近づける作業だと思います。でこれである程度下がってきた時に人と会うっていうだけでガーンとできすぎちゃったらまあトラウマになっちゃうので、それをちょっと下げてからカウンセリングとかでね利用できるといいのかもしれない。その、はね、やっぱ喧嘩するとめちゃくちゃ悪くなる。一番喧嘩がダメよって僕よく言ってるんですけど、はいはい、喧嘩した時にどんどん上がってる、この上がってるのは何ですかね。上がってるのは交感神経ですね。なるほど。はい、交感神経が高ぶりすぎちゃうと、はい、その後動けなくなっちゃう。動けなくなっちゃう。そのねポリベーガル理論という新しい自律神経の理論で、背側神経系、背側迷走神経系というね、効率機能神経というのがあるんですけど、そっちに行き過ぎちゃうんですよね、上がりすぎるとか。なるほど。交感神経がガンと上がった後、背側の、迷走神経の方が強く動いちゃって、で交感神経がある程度動かないとこう動けないんだけど、それもできなく、交感神経が疲れちゃって全然動かなくなるみたいな。そうそう、だから行ったり来たりしちゃって、いつまでもこの体勢の窓の中に収まらないから、結局この辛い症状を繰り返したりするんですよね。なるほど。そうやってこうドンとこう来させないようにするためにも、どうもだからそのトラウマが多いと突然来ちゃうってことですよね。そうですね。ほんのちょっとした何かなんかきっかけで思い出したりとか、そういったことでドンと来ちゃって、でそれで疲れちゃってみたいな、動けないみたいなことが起きて、でこんなちっちゃいことで私は動けなくなるのかでまた嫌になっちゃうとか、また次のトラウマになりかねないっていう。そうなんです、そうなんです。いや、それがちょっとね怖さではありますよね。でなんかそのトラウマのその症状と、トラウマ反応といいますか、の症状としてこんなのもそういうやつなんだねっていう症状って何かありますかね。そうですね。妙に眠くなったり意識が飛んじゃったり。意識が飛ぶ。そう、飛ぶ。意識が薄れるとかね。なんか人と話してる時に意識が飛んで何喋ってたっけみたいな、なりますね。そういうことですかね。そういうのもトラウマで起きちゃう。起きちゃいます。眠くなることもある。そうですね。妙に眠くなったり。そうですか。じゃあなんか、すごい寝ちゃうっていう人もたくさんいるけど、一部はそのトラウマで寝ちゃってることもあるかもしれない。それはあると思います。それでトラウマでね、背側神経系が働きすぎてしまって、いわゆる効率器反応みたいな。そうですね。効率器反応みたいな。で寝ちゃうこともある。寝ちゃうこともあるし、で効率器反応が強すぎるでちょっと変にね交感神経高ぶるとそれでまた悪夢見ちゃったりとかね。悪夢多いですよね。そうかそうか。だからいかに安心安全モードにしていくかっていうことがやっぱり大事っていうことですよね。でいろんなことがあると思いますが、後遺症とトラウマってやっぱどうしても関わりがちょっと出てしまうことが多い。でまたなかなか治んない人の中の一部には、その後遺症のトラウマだけじゃなくて、その前の例えば親御さんとの関係とか、会社での出来事とか、なんかいろんな、あとはそうですよね、その学校とかね、いろんなところでのそのトラウマがちょっと尾を引いてしまっていて、でなかなかっていうこともありますよね。そうです。そこまでちょっと手入れないとなかなか後遺症自体も治らない。そうですね。連動しちゃうんですよね。過去のパターンっていうのが体の反応で残っているので、それがまた今経験している出来事とか反応とリンクしてしまって、過去のことを思い出しやすくなってしまったりですとか、体がまたそれを思い出させたり、あと家でこもっていることが多いと思うんですけど、あれですよ、本当に健康な人でコロナ禍の人もそうだったんですけど、こもることが多いと刺激がなくなるので不安感を思い出させて刺激を脳が作るみたいなのもあるので、余計嫌なことを思い出しやすくなってしまう。脳が刺激を作っちゃうんだ。そうなんです。それは厄介ですね。厄介です。でも確かに社会との関わりがないと、なんか不安感は出やすくなるし、でまた関わってる時はトラウマのことを忘れてる、離れてるから忘れてられるっていうのがあったはずのところ、
いけなくなってしまったことによってトラウマとガチでこうバチンとぶつかっちゃうみたいな、もうあ、そうそうそう。がっぷり四つでなんか見つめちゃう時が出てきちゃうみたいそうな、なんです。見なくて済んでたのが見ちゃうみたいなことがありますよね、それはね。はい、そうなんです。そうなんです。あとね、イライラとかもね、トラウマ反応ああ、イライラね。そうなんですよ。なんか妙にこう叱っちゃったり怒鳴っちゃったりして、で他の人に「お前何やってんだ」って言われてまた傷ついちゃうみたいな。そんな言い方したらダメだろうとかね。あ、そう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 。ああ、で自分でもちょっとそれは分かってるからなんかね、そうなんですよ。なんて自分はダメな人なんだみたいな。あ、そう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 。そうなんです。それはあるよな。しんどいですよね。ただまあね、その治療する時もいわゆる普通のトラウマの治療と違うところは、そのできる体制っていうかね、そのどこまでその介入していいかっていうのが結構違ってて、例えばもう喋るのが無理みたいな人からもうそもそも光が見えない、音が聞けないっていう人もいるっていう状況の中ですね、全員同じように例えば50分のセッションやりましょう、これもう絶対無理、むしろ悪くなっちゃうので、そうだと思います。そうするとそのね、その後遺症のことをちゃんと理解して、ちょっとまだあなた早いからまだしない方がいいよとか、そういうところも分かってる人が対応した方がいいんじゃないかと思うんですよね。でその受ける時もね、ここのレベルまで行ってからじゃないとちょっとまだ危ないかもしれないよっていうのはちょっとあると思うんですよね。で例えばその後、ね、結構カウンセリングって言ったら大体50分とか1時間とかっていうのが多いと思うんですけど、それができるのってやっぱね、だいぶ頭がしっかりしてないと厳しいですよね。というふうに考えた時に例えば30分だけのセッションとかも多分現実的、それでも結構きつい人多いと思うので、多分そうですよね。例えば、友達と例えば30分喋っても疲れないとか、そんぐらいなってからじゃないと、そういうカウンセリングも厳しいですよね。そうですね、そのぐらいの方が安全だと思いますね。そうですよね。だからまずそのカウンセリングを受ける前に、そのカウンセリングが何分かにもよりますが、30分なら30分、50分なら50分、友達と仲良くっていうか、ちょっとちゃんと楽しくお話ししちゃっても大丈夫だった、その後疲れなかったっていう人が初めてカウンセリング受けても大丈夫っていう感じがしますよね。でその辺分かってない人が対応するのは非常に怖い。いや本当にそうだと思います。見えないのでね、症状も全然分からないので、外からじゃ分かりませんからね。僕も分かんないです。8500人見ても見た目でこの人大丈夫そうかとかは、特にその気持ちの方、頭の方は分かんないですよね。体の方は歩き方とかである程度この人いけるかなとか少しは分かるんですけど、でも少ししか分かんない。それも少ししか分かんない。で頭の状態と体の状態やっぱり人によって全然ちぐはぐなんで、例えばそのもう PS8 で全然家の中は10メートル歩くぐらいが精一杯ですけど、友達と喋るのは3時間でも喋れますみたいな人もいれば、PS2 とかで普通にもうジョグとかもできるけど、人と喋るのは10分が限界ですみたいな人も全然いるので。そこはやっぱりその別なんだよってことをちゃんと理解してやんないといけないですよね。それはそうだと思います。でその話すのもきつい時にできることとしていろいろ考えてはいる、うちがね提唱しているようなことをやるんですけど、いわゆるそのトラウマケアでやってることと、例えば僕は漫画リハでいつも言ってるんですけど、好きなことで疲れなくてホッとすることを繰り返しましょうとかっていうことっていうのは基本同じ。同じですよ。アイデアとしては同じと。でその手法がちょっと違ってて、ある程度元気になってきてたら、そういうカウンセリングっていう手法を使ってちょっとジャンプアップ少しさせるとか、より積極的に事前にちょっとずつほぐれていくのを待つじゃなくて、一個一個外しにいくっていうか、そうですね。そういうことが積極的にできるっていう。そうですね。そうです。トラウマ治療って本当体の反応なので、ただ喋るだけではないんですけれども、やっぱり体をじっくり自分で眺めていきながら自分の力を使って緩めていくっていう作業なので、あんまりねブレインフォグがひどくてちょっと体感じてってわけわかりませんとかだとちょっと大変かもしれない。いや無理ですよね。だからやっぱその辺をちゃんと理解した上で利用していただくときは利用していただくということになるでしょうし、
まあ本当はねはい。まあ、今ちょっとこういう分かってる方とお話しすると話は簡単なんですけど、まあその一般的な今これもしかしたら患者さんだけじゃなくて、うん。セラピストいわゆるまあ、カウンセリングやってらっしゃる先生方はい。がご覧になってるかもしれないからそう。お伝えしたいところは、はい。やっぱりそういう先生方にまずそういううん。体の状態と気持ちの状態うん。とどういうことが後遺症で起きやすいのかっていうことをちょっと勉強していただいそうて、ですね。その上で、まあ、ちょっと介入していただくと。で一番いけないのはまあ、全く勉強しないでそんなことあるはずないみたいなことを患者さんが言ってることを否定しちゃうとかね、これカウンセリングやってる人でそれやる人はあんまりいないと思いいや、たいもうですけ信じたいですけどど、ね。でもあんまり今までのうん。常識と違う病気だから思そうわなんですよ。ずそれちょっと本音が出ちゃってるパターンもうん。ありえますよね、これはありね。えますし、なんか良かれと思って疲れることなら僕にでもあるよとか言っちゃう人とかいそうなので。ありそうですよね。それはね、知識がないってねいうと非常に危険ですよえ。そうね。なんです。そこはね、怖いですね。まあ、うん。カウンセリングをされてる先生方も多分興味はあるけど、うん。どう介入していいかわかんないっていうそう方もたくさんいですね。らっしゃると思うんですけど、まあ、ぜひちょっとそういうところをまずはい。勉強していただいた上、まあ、今日の動画もね多分うん。すごく勉強になるんじゃないかと思うんですけど、はい。そういうことを意識してやりゃいいんだなってことを頭に入れた上で患者さんの言うことを否定せずにうん。聞いてあげてほしいと。はい。うん、この人はその嘘言ってんじ通りです。ゃねえかみたいなね、ね。嘘言ってんじゃねえかはいややばいですよー、やね。ばいですよね。ね、暇つぶしに来る人いないんですから、クリスチそうナーね。ですよね。そうですよ、時間もうん。体力も使って。そう、そのカウンセリンうん。グにもなんかかけてきてるみたいな人もいますからいまね。す。うん。本当に。うん。で、そこで、まあ、そこでいきなりそのトラウマがね、こう解消したとかにはそうそうならないかもしれないけど、うんうん。理解してくれてる先生がいたっていうだけでも、はい。すごいこれは救いになることあ、が、それはそうだと思います。ね、神経系が変わってきますからね。うん、やっぱりこの安心するためのね、ほっとする神経系が働くっていうだけでも変わってきますから。いわゆる腹うん。側瞑想神経そうです。まさにですね。副側です。はい。ね、それが働くと、はい。まあ、体が治すモードに入りますからね。はい、おっしゃる通りです。結局逃げろ隠れろとか戦えとかいううん。時って体は治すモードにならないですからね。そうですね。その戦うん、闘態勢ですからね。ね、直してる場合じゃない。っていう状況ですもんね。はい。でそれがちょっとホッとするっていうことができると、それはい。だけで体が治すモードに入ってくれてそうですね。治りやすくなるんですよね。はい、その通りです。で確実にこれは治るなっていうのはやっぱりうん。1回で治るかどうかは別として、そういう自律神経系の介入ではい。確実にこれは絶対に良くなるっていうのは眩しいっていうのと、うん。光がきついですね。はいはい光がきつはいはい。いとか音がきついですよね。うん。これはもう結構治りやすい気がします。もうああ、でも、これは。うん、うん、そうかもしれないです。この2つはね、本当は100%混じりっけなしで自律神経なんで、はい。必ず改善すると思ってるのと、うん。あと動悸ですね。ではいはいはい。動悸って本当に心臓がバクバクいってるパターはい。ンもあるし、あとはその逆流性食道炎、胃酸が上がっちゃってでドキドキに感じちゃうこともすごくよくあるんですけど、結局その自律神経が安心はい。安全モードになってると、まあ、そうん。もそも心臓の方の動悸も減るし、であとすね。胃腸がちゃんと動くじゃないですか。うん。安心安全モードになそうですね。ってる時は胃腸がちゃんと動く時なります。なんで、胃酸が上がってこなくなるんですよね。で結果心臓だとしても食道だったとしてもはい。動悸感は自律神経の介入で改善するんですよね。うんうでこん。の辺りは確実に効くし、あとははい。大したことしてないのに悪くなっちゃってちょっと後戻りしちゃったみたいなのがうんうん。なくなってすんなり一方通行で治りやすくなってくるっていうのはこれは確実に言えるんで、それはそうですね。そのはい。辺はかなりいいと思いますね。でうん。まあきつくない方はね、頭の状態が喋っても大丈夫なうん。方はカウンセリング、まそうであね、すね。受けていただくのはすごくいい方法だと思うし、それはい。はまだそこまでいかないっていう人は、まあ、よくうちは言ってるマンガリハとか、うん。あとはまあ呼吸リハとかボディスキャン瞑想とか、まあ、その辺ちょっとねですね。やっていはい。ただいたらいいんじゃないかと。まあ、呼吸リハとかボディスキャン瞑想に関してはちょっうん。と概要欄の方にもちょっと貼っとこうかと思うんですけど、はい。まあ、そういうものをちょっと利用していただいて、ある程度元気になってきた、頭がはっきりしてきたよ、うん。あるいは薬も使ってもいいと思うんですけど、まうんうん。あ、いろんな治療で改善してきて喋れるぞと、喋れるけどあと壁がちょっと越えられないとかいう時にはい。使っていただくとそうですおそらね。くいいんだろうなっていうはい。感じですそのね。時はもうぜひね、活用していただけたらと思いまそうです。すね。ということで、まあ、はい。今ね、まあ、
トラウマがまあゼロっていう人はまあ生きてる上だとまあなかなかないですよね。まあないと思います。そうトラウマのね研修でこうトレーニングを受ける時にもトラウマ反応ってこうだよって教えてもらうんですけど、全員具合悪くなるんですよ。参加者が。あ、その反応知ってるって。あ漏れなくですね。そうですよね。まともに生きてきて一回もトラウマがないっていう人はよっぽど人を傷つけてる人ですよね。まあそうかもしれないですね。で全くそれ意に返さない人だけは多分トラウマがないっていう状況になるでしょうけど、生きてく上でうっかりとかね、どうしても傷つけたくなかったけど傷つけちゃったとかは絶対あるし、どっかのタイミングで傷ついちゃうことはどうしてもあるし、トラウマがない人はちょっとなかなかないと思うんです。それがこの実生活の上でちょっと障害になってる、あるいはその後遺症がなかなか治らないにつながってるっていう場合は、きつい人はそのマンガリ派とかだけど、ある程度できる人はまあそういうの、ね、カウンセリングも一つの方法としていいんじゃないかと。薬じゃできないことですからね、それはね。そうですね。薬でトラウマが消えるはないですよね。結局それは無理ですね。結局そのごまかしてなんか気にならないようにするぐらいはできるかもしれないけど、それ根本解決にはなってないから。で特に後遺症の方はちょっと使える薬に制限がある方も多いので、そういうのも一つの方法ですよねっていうことですね。はい、で今回コラボしていただいた大久保さんがちょっとうちのクリニックで、オンラインもリアルも、水曜日だけカウンセリングちょっとやっていただくっていうことで、うちとしてもカウンセリングを始めるのは初なんですよ。なんでちょっとね、どんだけできるかとか、どういう反応が得られるかとかもちょっと未知数すぎて、1ヶ月だけですね。そうですね、お試しで。お試しということで、だからつまり1日一応ね、4時から7時の4件だけなんですね。だから4週間だとすると16人。そうですね、16人ですね。限定ですから、一応ネットで予約できるようにしようと思ってるんですけど、ちょっと受けてみたいなという方は、ぜひ早めに申し込んでいただくと。で、オンラインの方はオンラインでっていうふうに書いておいていただければ、オンラインでやるような形にしますので、はい。ということで、ちょっと、楽しみ半分、怖さ半分ですけどね。でも多分必要な方はたくさんいらっしゃると思うんで、ぜひちょっとチェックをしておいていただければと思います。はい。じゃあ今日のゲストは大久保優子さんでした。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。